東京夏のとある朝。いや暑いちょっと殺人的な暑さで、ちょっと水飲もう。危険な暑さです外に出れないなと思ってたくさん食料を買いだめしてきました。暑い。今日一日はお家の中で冷房をちゃんと効かせてちょっと涼やかに過ごしたいと思います。作りたかった編み物のポーチ、貝殻のポーチがあって、それの編み図を購入したので、それを見ながら編みたいなと思って100円ショップセリアに行って毛糸もゲットしてきました。いやー危険。これ外で一日仕事してる人は本当に体に気をつけてくださいっていう感じ。私も明日から福島に帰るんですけど、父と母が心配。早く手伝ってあげなきゃ。ちょっと試したいことがあってこれも買ってきました。これはアルバムキーホルダーのミニです。こんな感じになっていて、キラキラしたミニアルバムのキーホルダーになってます。ちょっとこれで遊んでみたいなと思ってゲットしてきました。いやー暑すぎる。ごくごく水分補給をしていたら、ふとベランダの野菜たちとも目が合って慌てて水やり。暑さを吸収してぐんぐん成長しています。なんてたくましい子たち。植物を育てていると、水やりをした直後はみるみるうちにピンと元気になったり、逆に水をあげすぎたり根っこが腐ってしまうと全体がダメになってしまったり、植物もそうだったら人間だってそうだよなという、改めて自分も一生き物であることを思い出す感じがなんだか面白いです。お腹が空いてしまったので早めのお昼ご飯にしよう。このしそを使います。ずっと明太子パスタが食べたくてしょうがなかったので、先ほどたんまりと買い込んだ明太子を使って作っていこうと思います。レシピは高健鉄さんの YouTube を参考に。ニンニクとネギを刻んでオリーブオイルで炒めたら、茹で汁と明太子を投入。余熱でさっと火を通してパスタ、バター、お好みで醤油を。めちゃくちゃいい匂い。いやーこれ絶対美味しいな。お皿に盛ったら、先ほど取れたしそを刻んでてっぺんに。あっという間に完成です。この間作ったジンジャーエールシロップは早くもなくなりそう。美味しい。これはうまい。なんかイカとか入れても美味しいかもしれない。美味しい。うん。あー幸せ。これはちーちゃんにも食べさせてあげたい。お香で気分を切り替えて、
ジンジャーエールを飲みながらやらなければいけない仕事や編集作業を進めていきます。編集している私を編集する私を今また編集しています。家で作業をしているとすぐ息抜きが欲しくなる。最近ハマっている青旗ジャムで作る桃と紅茶の飲み物のアップグレードを思いついたので試していきます。今回は公式が出している通り、ジャム氷を紅茶の中で少しずつ溶かしながら飲む方法に挑戦。水出ししておいたアールグレイティーを注いで、なんとその上に贅沢にモーのバニラアイスをトッピング。このドリンク前に作った時にジャムを結構入れないと甘さが薄い気がしたので、ならばアイスクリームフロートにしてしまおうじゃないのと試してみることに。氷が少なくてアイスが沈んで混ざっちゃった。最近ゲットしたこのアイスクリームディッシャーの使い方も慣れなくて、玉ねぎ頭のアイスに最初はこんなもん。美味しい。でも味はいい感じです。美味しすぎるモーのアイスが全てを解決してくれています。綺麗にできた。ちょうど帰ってきたちーちゃんにも、今度は普通の氷でやったら割とうまくできました。もうですから。河原喫茶開いたらすごい。やったー。家の中でも場所や香りを変えてみたり、気分の上がる飲み物を作ってみたり、ちょっとした工夫でおうち作業時間を楽しく快適に彩っています。夕方まで頑張ったので今日の仕事はおしまい。久しぶりに編み物をしています。すっかりやり方を忘れていて、編み図を読む前に編み方を YouTube で調べるところから。夕暮れ時、部屋で好きな音楽を流してただひたすらに編み進めていくこの時間は、ゆっくりと自分だけの世界に沈んでいくよ。だんだんと日が暮れるまでじっくり編み進めました。夜ご飯は豆腐ハンバーグを。お昼のたらこパスタがとてつもなく美味しくできたので、今回も高健鉄さんのレシピを参考にしながら作っていきます。みじん切りした玉ねぎをレンチンして、パン粉、軽く水切りをした豆腐、豚ひき肉、卵、お塩、混ぜてこねて、空気を抜いて形を作ったら、あとは焼くだけ。いい色に焼き上がりました。ソースも作っておきます。
ベランダ菜園のシソをトッピング。なんだかお餅みたいな見た目をした豆腐ハンバーグの完成です。いただきます。おいしいおいしい、ふわふわだ。たくさんあるね。そうですね。私はとりあえず企画を説明された試しがないですからね。次の日の朝、予定通り福島へと向かっています。すごい。すごい切るよ。はい、お願いいたします。はーい、行きます。ここかな。行きます。あー、落ちた。ほら。立派です。綺麗なキュウリ。ねえ、ありがとう。何分できたんだ、何本。一本。まだ一本。なんかハオルチアみたい。おめでとう。見て、すごいピカピカ。綺麗。大きいです。キラキラです。うちのベランダ菜園とは比べ物にならないくらい、福島の庭の野菜たちはキラキラと大きく成長しています。根っこを張れる土がたっぷりあるからかな。すごい、こんななってんだ。てか綿がすごいなんかスポンジみたい、ヘチマみたいな。なんか種が大きいね。そら豆くんのベッドを思い出しながらゴーヤの種と中綿を取って、母がゴーヤチャンプルーにしてくれました。とっても美味しかったです。梅雨明け宣言がまだされていない福島。涼しいというかちょっぴり肌寒いくらい。暇さえあれば編み物の続きをしています。見て、これ編んだ貝殻の形のポーチ。ホタテ貝の。うん、そう、ホタテ貝。可愛くできて大満足です。何でもまずは自分の手を動かしてやってみようの夏。夏のある朝、今日は母と一緒に那須までお出かけです。途中の白川で行きたかっただるまランドへ寄り道。伝統工芸品である白川だるまや福島の郷土玩具赤べこの展示や制作過程も見ることができます。ここだるまランドオリジナルのデザインがとにかく可愛いんです。地元福島や東北にちなんだデザインだったり、キャラクターとコラボしていたりもして、いつもどの子にしようか迷ってしまいます。お隣の塔にはときめくいろいろな種類のオリジナルだるまや赤べこがずらり。福島の酪王牛乳べこや新幹線べこ、チロルチョコとのコラボも可愛いです。
これ目が入っちゃってなければ買いたかったな。目を描き加えるのもだるまの楽しみの一つだと思うのです。このきゅうりカッパのだるま、今日来れなかったきゅうり農家の父へお土産に買って帰ろう。白河ラーメンだるまもかわいい。これはラーメン好きな人へのお土産に。ここでだるまの絵付け体験もできるみたいです。楽しそう。この大きなだるまはなんとガチャポン。3頭まであるこちらのガチャポン、どの商品もとっても良かったので思わず回しました。3でも可愛いから3頭でした。3頭はミニだるまかおみくじ付きで花の種入りのおめでたおみくじが選べます。手作りのおはりこ、一個一個少しずつ風合いが違っていて可愛いです。迷いましたがこちらの小さな富士山に決定。ホクホクなお買い物ができて大満足。一つ目の目的地へやってきました。ここ千本松牧場は去年の春にリニューアルして新しくなったそうです。動物と触れ合える部分の規模感はちょっと小さめ。でもデザインや全体の雰囲気が可愛らしくて楽しいです。お昼ご飯はこちらで。自分で焼くタイプのハンバーグは初めて。なんだかバーベキューみたいで楽しそう。あ、すごい、すぐ焼ける。いろんなタレを試せるのもいいし、お米もピカピカで美味しかったです。あとカフェオレの濃厚なミルク感が最高でした。こういう鉄板とかバーベキューって音もいいですね。ここにも風鈴が。こちらはビニール傘のてるてる風鈴。もちろん動物たちとも触れ合うことができます。お昼ご飯の後なのでうさぎたちも休憩モード。ベンジャミンみたい、本当の。ベンジャミンみたい。横取りがこっちにある。横取りがすごい。食欲旺盛。かわいい。また横取りしよう。ね、つもりか。横取りしよう。あ、すごい食欲。かわいい。かわいい。たちを植えているのか。お、わ、わ、わ。かわいい。動物たちにたっぷりと癒されて大満足。帰りにお土産屋さんもチェック。美味しそうなものがたくさんで迷いましたが、プリンとチーズケーキをゲット。ミルクプリンがとんでもなくミルキーで美味しかったのでおすすめです。私もまた食べたい。本当は最後にアイスクリームが食べたかったけれど、たっぷりランチでお腹がいっぱい。そうだけどお腹がいっぱいです。新鮮な牛乳を飲んで牧場を後にしました。その後はお気に入りの黒磯エリアで気になるお店巡り。細かいところまで可愛い紙物たち。こちらは活版印刷のお店。
お次は大好きな肖像カフェの黒磯本店へ。黒磯駅から肖像カフェのある通りは素敵なお店がたくさん。こちらもとっても素敵な古道具屋さんです。イランのグラスといい出会いがありました。これは今日母と行った黒磯のお店で見つけたモロッコのガラスコップです。中は母が作った梅クラフトコーラを飲んでいます。これで編集を頑張ります。楽しかった。最後まで見てくださりありがとうございました。福島はつい先日やっと梅雨が明けて、夏らしいピッカピカの日差しを久しぶりに浴びています。暑い日が続きますので、どうかお体ご自愛ください。The moon, the stars, the fireflies, they light